よろしくお願いします。よろしくお願いします。日比新た菊の井浦田義弘です。日比新たっていうのは毎日新しい日が来るんですけども、そういう意味もありますけども、毎日毎日新しいことをやり続けようという自分での戒めですよね。それもあっていつも、日比新たが座右の銘です。